どうもこんにちは、スンダイリーメンバーのキーです。今日はスンダイリーメンバーの23卒就活生に集まってもらいました。イエーイ。じゃあまずはホス君から自己紹介お願いします。はい、スンダイリーメンバーの専修大学3年の星翔です。とはい、東京大学英語科3年の高橋鈴香です。と日本大学経済学部宮下由香です。これから3月から6月にかけて就活座談会というものを実施していこうと思っています。はい、3月就活解禁しました ね、 ね、うん、今ちょうど撮影してるのが就活解禁日から数日経ってるんですけど、うん、はい、皆さんの就活どうなのかなっていうの、はいはいはい、やっぱ就活生って周りの状況気になるじゃん、はい、ね、聞きにくいしね。そう、だからスンダイリーメンバー23卒就活生のみんなと、まあ、視聴者の皆さん就活一緒に頑張ろうみたいな思いも込めてこの企画を考えてます。はい、はい、いいね、はい、リアルだね。リアル、リアル、すごいリアルだね。だから今日はもうリアルな就活生としての声を共有していこうと思ってます。はい、はい、ということで、はい、まあ、みんなの就活状況はどうなのかなっていうのは気になってて、確かに気になるね。ガチでね、みんなね、いろんなさ ES とか面接の企画は出てくれてるじゃん、はい、ね、その成果がどうなのかなみたいなの多分気になってるから、視聴者の方もそういう面も含めてね共有していきたいと思うんだけど、ゆかちゃんから就活の状況について教えてください。私の就活の状況は20社ぐらい出す予定で、ベンチャー企業10社大手企業10社ぐらいで、でも昨日まで締め切りだったエントリーシートを出し忘れて昨日まで締め切りとかもあんのってか。はい、出し忘れてちょっともうそこはご縁がなかったっていう。一時は結構受けて7ぐらい受けました。就活予備校の後？そうですね、はい、すごい。1日に2回、3回ぐらい面接して、一時はこうノリで乗り切ろうみたいな感じのメンタルで行ったけど、多分2時はこのままだとお祈りっていう形になっちゃうんだろうなっていうのが現状ですね。ちなみに内定はまだない？内定は全然まだ程遠いです。私はもう音で取りに絞って就活をしてるんですけど、6社ぐらい応募したのかな、3社ぐらい面談が今決まってるっていう状況です。本当に一体企業だから学資格とか自己 PR 書く、なんか意欲も湧いてきて、うん、今ちょっとずつ書き進めてるかなっていう感じ。あ、1次面接受けたことあるわ、2回。2回あるんだ。2回落ちてるやつでしょ。オフィスで、ひどいね。オフィスできてたやつ聞いてたらもう落ちるだろうなっていうやつでしょ。はい、ないね、ずっとさ、就活やるやる詐欺してたじゃん。そうついにね、本当に動き出したね。ついに動き出しました。ガチだよね、でもね、最近ね、午前中は絶対就活の時間とか言って、そうそうそう、もう通知来ないようにしてるもんね。ちゃんと行きたい企業見つけられて、その頑張ってるっていうところがすごいかっこいいです。あ、確かに、行けるか分かんないけど行けるように頑張ろう。そうだね、じゃあ星君は。はい、僕の今の選考状況はやってないよ、今は。うん、逆に今やってない。もう、いや、なんか仕事多いんだって。ちょっとは言ってって思ってるけど、まあそれは言い訳なので、まあ普通に時間があったとしても、エントリーするためにイエス書いてっていうところに、ちょっと面倒くさくなっちゃってる自分がいる。ああ、わかります。ので、就活の時間を何時間とか決めて、友達とか誘って、就活していこうと思ってます。なるほど。はい、じゃあ待望のないんでよ。いやだから私も内定はないです。いや知ってるけどね。ない内定ないけど、最終面接3社とされてて、うん、最終面接3社、うん、そうだね。早いね。まあね。いや早いわ。確かに本選考はまだエントリーシート全然出せてなくて、早期選考かな。あ、本選考の面接がまあ3社ぐらい残ってて、本選考はそれこそ私40社ぐらい出したいなとか意気込んではいるけど、ちょっとやっぱ大変だなって最近思い始めて、なんかちゃんと時間を考えながら効率よく出したいなっていうのが今の思いです。最終選考3社ぐらいはいけそう？いやどうだろうね。なんか対面の面接はあんま受けたことなくて、
なんか独特な雰囲気で緊張しないかなみたいな。いやだけどね、笑顔はいいって言われました。あー、いやちなみにさ、みんな業界はどんな感じなの？ IT の営業がいいんだよね。はい、 IT 企業じゃなくてもとりあえず営業やりたいなって思ってて、営業メインで受けようかなって思ってます。業界で言ったら、僕は実はエンジニアになりたいので、はいはい、ちょこちょこ受けてるんですけど、スキル足りなくて落とされてます。そうなんですね。はい、スーツは？私は業界で絞ってなくて、うんうんうん、本当に私が共感したサービスとか共感してる商品を売ってるところかな。その社風だったり事業内容に、そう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 、共感できるかみたいな、うん、そこしかないかな。ちなみに私はメーカー見てたけど、ボコボコにされちゃったので、新しく視野を広めようとしてる時期です。今どこ行ってる？今は変わらずメーカーです。だけどメーカーしか知らないっていうのもあったので、外資だったりベンチャーだったりは見ようかなって思います。どういう企業見てるの？メーカーは大手だよね。大手ですね。とか、それとかも出してるの？は優遇もらいました。優遇じゃない？最終ってこと？一時免除。あー、すごい。どういう人が優遇もらえるの？確かに気になると思う。インターンに参加してその後電話かかってきた。いやすごいわ。いやね、そう思うとやっぱ早期強いんですよね。うん、そうだね。早くから頑張ってた人はマジで偉いと思う。偉い。いや早期強いんで、ぜひね24卒の方受けていただきたくて。みんなで悩みを共有していこうかなっていうふうに思います。あー、いいね、悩みの共有。はい。まあ、私の悩みからまず発表させてもらうと、時間とエントリー数、なんか兼ね合い難しいなって思って。確かに。だから何社ぐらい出そうかなっていうのは本当に今迷ってて、うん、今とりあえず私が応募してるのが、ほとんど全部有名なベンチャー企業みたいな感じで、そこで大体採用人数3人とか5人とか、めっちゃ狭きもんなんで。確かに。だからそこをとりあえず頑張ってみて、他にもまあ5、6社かな。でもだから合計15ぐらいになる。でも本当に行きたいところにしか応募しないかなと思う。それぐらい出す予定、これからは。私は結構いろんなところに幅広くやるっていうのが苦手で、結構一本集中型だから20社ぐらいかなって思います。一本集中型で20社も行くの？どこで一本集中？ IT 企業の営業メインで。じゃあエントリー何社ぐらいする予定なの？希望としては。あ、今後のエントリーはでも10社ぐらいかな。興味あるところ10社ぐらい絞って、もう大丈夫でしょうとか思ってるけど、10社向けたら、って思ってるけど、まあ、それで落ちたら多分焦ると思います。また、はい、今のみんなの状況としてはやっぱちょっと絞って、で時間を、まあ、ダイアリーとかに当てつつって感じかね。はい、まあ、みんなそうだからね。でもね、みんなバイトがあったりとか学校があったりって中でやってるのでね、何も言い訳できないですね。じゃあ次のお悩みに行きます。なんか周りでもう今だと結構内定持ってる人増えてきてるじゃん、結構不安な気持ちはあって、正直そういう不安とどう戦ってますかっていう。一つ橋だからじゃない？僕周りに内定もらってる人一人もいないよ。いる？私友達結構みんな頭いいんだよね。持ってるってこと？そう。ああ、そうなんだ。高校がいい大学に行った子が多くて、その高校の友達がみんな持ってるっていう感じで。IT とかだとね、早いからね、本選考そのものが。そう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 。私もコンサルとか希望してる友達が多かったから、コンサルの子は結構もう内定持ってて、もう今みんな遊んでるみたいな感じだから、そう。それで結構焦ってます。私はでも焦ってない、まだ焦らないわ。本当？なんか自分のペースでやればいけるかなって。まあ確かに確かに。俺はまあまあまあちょっと微妙だよね。焦ないけど不安はあるよね。だから焦んないけれど、落ちたらどうしようとか、全部いけなかったらとか、間に合わなかったらどうしようっていう不安はありますね。ゆかちゃん不安とかある？私はそもそも性格的にあまり不安にならないっていう。そうなんだ。もう路頭に迷ってどこにも行けなくなるんじゃないかって毎日思うんですけど、でもまあなんとかなるのかなっていう気持ちもあっちゃうから、実際行動に移せないっていう。一番優しそうなキーが一番焦ってるの、なんか面白い。
確かにね、周りの感じじゃないの。そうかもね、うん、周り見てると焦るわ。やっぱエントリーシートを出すっていう悩みがあって、うんうんうん、行きたい企業さんだったりとか、まあ、大きな企業をなんとなく受けてみようかなと思うんだけど、なんかそういうとこってやつ全部めんどくさいんだよね。ちゃんと何時間も空けなきゃ出せないやつがあるので、そこのモチベーションが湧かないっていう悩みです。悩みなのかこれは。本当に行きたい企業にエントリーする、うん、確かに、ね、そうかもしれない。あるんだよね今ちょっと行きたい企業、結局行きたい企業を見つけることがさ、うん、確かに大事だね。なんかモチベーションにつながるよね、うんうん。ちなみにどうしてる？モチベーションを上げるとき、これをやってたら自分きっと成長してるんだろうなって思いながら就活することかな。このちょっとずつの企業研究とか自己分析が将来いつか役に立つときが来るんじゃないかって思ってやると、ちょっと保ってるんじゃないかなというめっちゃいい予想です。大手さんとかだと一つのところの ES に本当に何日もかかっちゃうんですけど、そこを効率よく出す方法を教えてください。それ来てた、インスタでもメッセージで一つの ES に 3日かかっちゃうみたいな。3日かかる、一定数の悩みあるんだね。私が書くなら手繰り合いが嫌だ。確かに2つ使うのめっちゃいいと思う、うん、めっちゃいいと思う、うん、じゃあみんなで就活頑張ろう。おー